こんにちは、ジュンです。今日はですね、ちょっと前にリンゴルフでトーナメント、フューチャーズトーナメントをやるっていう風に、報告させていただいたと思うんですけども、オーナーの竹内さんがですね、打ち合わせをしたいということで今日呼ばれておりますので、ちょっと突撃したいと思います。今ですね、アメリカから竹内さん来てますね。はい、じゃあその早速ね、行ってみたいと思います。行きます。ちょっと静かにね。そう、なんかアメリカでやりたいとかわけわかんないこと言ってたよねなるほどねちょっと聞きましょう、その辺も聞きましょう。ちょっと鍵をもらってるんで、行きます。ケイツさん、お久しぶりです。久しぶり、ジュンちゃん。お久しぶり。元気だった？元気でした。そして、なんか大河祭日本へ。なんか超久しぶりに出るんだけど、またバッシングに合わないの。ちょっと心配してるんだけど。ほぼ1年ぶりじゃないですか？ねえ、ほぼ1年ぶり。親父出るな言われると怖いんだけど。確かに。ちょっと私も心配ですが、今日は大丈夫です。炎上していただいて。はい。というかで、また乾杯しますか？じゃあ、乾杯。はい、飲みながらです。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。お酒好きだね。そうですね、まあまあ飲んでますよね。はい、ということですね、今回はですね、リンゴルフフューチャーズトーナメントについて竹内さんが思っていることをいろいろ教えていただきたいなと思っております。はい、いいですか？スケジュールいいですか？スケジュール的なの最初。はい、まあ、10月28日に白鵬カントリークラブでやるトーナメントは定期的にやるっていうふうに聞いているんですけども、その回数的なものってどんな感じなんですか？今年は10月と12月、はい、12月2回、うんうんうん、で来年は、はい、最低5回は開催できたらいいなと思ってます。まあ、賞金についてなんですけども、まあ、選手はやはり賞金が、ね、いくらなのかっていうのは気になると思うんですけども、どれぐらい、どんなふうに考えてるんですか？まあ、参加人数によって増減すると思うんですけど、まあ、最低50万円優勝。お、賞金総額は、これも人数によりけりですが、はい、100万円ぐらいを目標に、やっていきたいなと思ってます。なるほど。まあ、今回なんで竹内さんがそもそもそのトーナメントやりたいなと、まあ、ずっとおっしゃってたんですけど、実はもうリンゴルフオーナーになられてから、まあ、去年からずっとおっしゃってたと思うんですけど、なかなか純ちゃんが乗ってくんだまあコロナっていうのもあります、ね、まあでもまあなんで、まあ、やりたいと開催しようと思ったんですかね。ジュニアから日本の代表としてやってきてる子たちがメインに海外に羽ばたいてるけれども、うん、草の根的に、うん、そういうのには選ばれなかったけれども、うんうん、世界を目指したいという女の子をサポートしたいなというのが基本で、それを実現するためには、やはり、JLPGA、ステップアップツアーの次に来るサードティアのトーナメントを充実して、その子たちがそのトーナメントを通じて実力を磨けるような実践で、そういった場所を作っていきたいなというふうに以前から思ってて、で、まあ、たまたま私が、ミッションヒルズの会員で今までそのアナインスピレーションとか、まあ、ファーストメジャーの、トーナメントを見たりとか、あとミッションヒルズは USLPGA の QT の会場になってるんで、でそれに出てた子をいろいろ見てて、それが、そういった、ことをしたい子の、サポートを個人的にできれば嬉しいなと思って、まあそれもあってリンゴルフを引き継いで、やってきたわけだけど、だからそれが主観です。まあ、結構本当にゴルフお好きで、竹内さんは、まあ、そういう試合を見に行ったりとか、
プロの方と、まあ、プロアマでね、はい、一緒にラウンドしたりとかっていうのをすごい聞いてたので、まあ、そういうのが本当にお好きというか、まあ、本当にサポートしたいんだなっていうのが今回伝わって、私もじゃあ動こうかなと、はい、やっといや、私一人でやっぱできない人で、まあ、そう今回は気合を入れて、私もあとね、山ちゃん、カメラマン山ちゃんやってくれてますけど、山ちゃんイベント得意だということで、まあ、一緒にできたらなと思って進めているんですけども、はい、まあたくさん、まあ、そういうサードティアのトーナメントあると思うんですけど、他との違い、インゴルフのフューチャーズトーナメントの違い、やはり世界に羽ばたくためには、うん、実力がないと羽ばたけません。で、そういった中でやはりサードティアの、大会っていうのは、いろんな主催者がいるんだけども、うん、まあ、そういった方々と協力して、まあ、ポイント制にしてリンゴルフだけではなくて、うん、まあ、今 ATP、うん、ISPS ハンダ、うん、それからジャパンサーキットレディス、まあ、そういったサードティアのトーナメントの方々と協力してポイント制度にして、本当に実力のある女子を、まあ、将来的には、3名、ミッションヒルズに連れてて、でそのミッションヒルズで、決勝トーナメントをやって、である程度の成績が得られたらぜひ USLPGA の QT にリンゴルフが費用を出して招待したいと、だから世界に羽ばたかさる、女子を、日本女子を、リンゴルフで作っていきたいと。すごい、はい、リンゴルフから世界へっていうコンセプトですね、でやっていきたいと。でそれは私だけではできないので、リンゴルフの視聴者の皆さんと一緒にそういった女子を育てていけたらなというふうに思ってます。で、はい、他のトーナメントの差別化というか、それは協力しながらやっていくんだけれども、たまたま私がロサンゼルス在住で、まあ、そういったミッションヒルズの会員であるってこともあるし、でアメリカで、非常に行動しやすいっていうこともあるんで、そういったアメリカでのサポートっていうのができると思うんで、でそういったところで、まあ、他のトーナメントはちょっと差別化していきたいなと、あと視聴者参加型の、トーナメントにしたいと、将来的には、というふうに思ってます。今プロアマ、まあ、プロアマコンペっていうか、まあ、だから視聴者が参加できるトーナメントも作りたい、そうです。それっていうのは、JGTO でも、今年ゴルフパートナーズが、主催したアマが2人、プロが2人、でもちゃんと賞金付きで、プロは、競技で賞金をもらえるようなトーナメントがあるので、まあ、あのリンゴルフの視聴者が参加できるような、そのようなトーナメントも作りたいと思います。確かに、はい、まあ、賞金を狙っている選手が一緒に回ってるってすごい臨場感があって面白いですね。そう、絶対楽しいと思うし、それはやっぱり選手ファーストなんで、競技前のプロアマとは違って、選手真面目モードなんで、プロアマと違って、あの視聴者を接待するっていうことにはならないと思うけども、そうですね、でも、まあ、あのリンゴルフの視聴者の皆さんには、そういったサードティアの、選手の中で推しを作ってもらって、ぜひぜひ推している女子を、はい、あのリンゴルフを通じてサポートしていただきたいと、そうですね、いうふうに切に思ってます。確かに、で選手もね、応援されたらね、そう嬉しいですね。あの会いに行ける、女子、でその女子を、視聴者が世界に羽ばたかせる、すごいな、なんと美しい、美しい確かに、まあ、自分が応援してる選手が本当に活躍するのが一番、まあ、一番というか嬉しいから、やっぱその場を作りたいなと私も思いましたし、
まあ、皆さんもそこに参加して今後の活躍する選手っていうのを応援してもらえたらなと思いますね。で、はい、やはりサードティアの、うん、選手たちっていうのはかなりの人数でいるわけで、うん、現在、はい、そのサードティアのトーナメントの参加してる、うん、大きいトーナメントは100名超えてるトーナメントもあります、はい、そうですね。でリンゴルフもぜひそのような、うん、形になりたいと思いますし、はい、それが賞金50万から100万円のトーナメントが、リンゴルフおよびその他ツアーを含めて年間30試合になれば、それに参加する選手たちの、生活の助けにもなるし、はい、ゴルフの競技としてプロになる道を目指している女の子たちの、助けになればなと、うん、そういうふうになれるかなっていうふうに思ってます。なるほどですね。はい、ちょっと、はい、リンゴルフの思考の方向転換ですけれども、今後は、はい、より視聴者参加型の、うん、コンペも含めて、はい、そういった形でやっていきたいなと、うん、いうふうに思ってます。はい、なるほどですね。どうでしょうか。ありがとうございます。ある程度どんなトーナメントかっていうのは分かってもらえたのかなと思うので、もうこれ最後に一言でもいいんですか？もう閉めちゃっていいんですか？竹内さんから。ちょっと今とは別に最後で、コロナ明けたら、私ロサンゼルスに住んでるもんですから、そうですね、ぜひ皆さんと、うん、ロサンゼルスまたは、ミッションヒルズでゴルフしたいと思ってます、はい、で、そのような、どうやったらロサンゼルスのいいゴルフ場でゴルフができるかとか、それから、ミッションヒルズでゴルフがしたい方、そういった情報のを公開する動画を出しますのでご覧ください。それはもうリンゴルフとは別？リンゴルフは、今あのゴルフのコンテンツは5時に公開してますけど、はい、それ以外の時間でリンゴルフトラベルみたいな形で、西海岸、ラスベガスを含めた西海岸のゴルフ場を中心とした旅行情報も、コロナが明けたら出していけるようにこれからコンテンツを作成していこうと思ってます。なるほど。よろしくお願いします。それ竹内さんが撮る、頑張って撮ります。で今うちの編集の女の子に習ってるんで一生懸命頑張って編集もします。編集も竹内さんが頑張ります。おお、やる気です。はい、それと、私の漁師の趣味で、はい、すいません、ロサンゼルスで私漁師やってまして、うん、2週間に一遍、はい、ロサンゼルスの海に潜ってますんで、皆さんに、はい、ロサンゼルスの海の中をお見せしたいと思いますので、興味のある方はご覧ください。それでも面白いですよね。これ私 の, ただ単なる趣味の、はい、漁師の伊勢エビを取ってるところとか、はい、タイを、スピアガンでこうやって打ってるところとか、ウニをこうやってかき出してるところとか、結構原始的な取り方、それが普通なんですか？そうです、はい、で、ナマコのさばき方とか、タイのさばき方とか、うん、まあそういったところもぜひ見ていただけたらと思います、はい、これは私の趣味ですけども。で、皆さんミッションヒルズとかロサンゼルスに来たらご馳走しますので、または一緒に、うん、船で船が見ますから一緒に漁に出ましょう、まあ、一緒に私の漁費とか出していただけたら一緒に行けます。ぜひもう一緒に潜ってウニと伊勢エビ取りましょう、はい、ということで、はい、今後とも皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。トーナメントの密着動画などはね、配信したいと思ってますので、ぜひ楽しみにしていてください。はい、ということで締めさせていただきます。はい、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。よろしくお願いします。